来週にはパクられてるかもしれないアイドル、ウィアシスタリよろしく、よろしく、ありがとう、ありがとう。はい、今日はもうファイナルなんだけどさ、一日バタバタだね、うちら。バタバタだったね。いやもうお客さんにはね関係ないしね、もうここはねもうハイパワーでやってやろうって思いに来たんだけどさ、この前ね取材が入っててね、取材っていうか収録だ、はい、収録が入っててここの入り時間何分だったと思う着いたのほぼ30分に近くだねえ、もうお客さんが入っててうちらが入るみたいな ね逆になっちゃったけど、そんな状況だったんですけど、はい、まあね、でも今日もまたこの間に引き続きね、はい、テレビのお仕事が入ったってことで、はい、よかったね、よかった、ありがとう、ありがとうございます。そう、なんかね、前からね、メディアの仕事はね、やっぱよくね、もらってきたんだけど、はい、最近なんかね、減ってきてんなと思ってたのよ、うん、そう、そしたらね、いきなりね、5周年迎えた後、はい、ポンポンポンと徐々に入ってきてて嬉しいね、え、ぜひみんなにね、オンエア見てもらいたいと思うんだけど、はい、そう、うちはね、あれをね、一気して漏らしそうタプタプだね、朝からトイレ行ったからいいじゃん、そうそう、超ダッシュで行ったもんそっから管理して、今だいぶ経ってます。じゃあまだ、飲み物がたっぷんたっぷんね、そう出さないように、ダッシュそうね、はい、ということでね、はい、まあ今日はね、もう本当ファイナル、もう後悔しようがしまいがもうファイナルですね。うちらも後悔したくないし、みんなにもねやっぱり後腐れなく今日は帰ってほしいと思ってるから、そう、まあ準備してきたよね、今日の準備 OK? OK! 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 ファイナルでもね、酔ってる？君酔ってる？初めての友達かな、ね、こうやってね、ここの定期をね、きっかけに来てくれた人たくさんいます。はい。そう。そんなの、そういうのね、なかなかないと思うんで、やっぱりここを機に出会えたものも運命だと思ってます。そんな思いを込めて次の曲聴いてもらいたいなと思います。それじゃあ聴いてください。運命。運命。ウィッツォー！毎日に影が差し出た
のない心を